いやー、さすがメルセデスですね。乗り心地がいい。今回は GLB の内外装に続いて試乗レビューご紹介していきたいと思います。それでは行きましょう。はい、ということで今回はメルセデス・ベンツの7人乗り SUV GLB クラスの試乗編になります。皆さんいつもご視聴いただきありがとうございます。車使用好きチャンネルです。私はですね、これまで国産輸入車100種類以上試乗してきましたけれども、今回乗せていただくのはメルセデスの GLB クラス180の AMG ラインということになります。前回の内外装じっくり編はですね、概要欄にリンクを貼っておきますので、よろしければそちらもご覧ください。高級車で SUV で、そしてこのサイズ感で7人乗りという商品力はですね、唯一無二と言ってもいいと思いますので、3列目がどういう風な座り心地だったのか含めてご確認いただければと思います。そして今回はその GLB の試乗編ということで、これからスタートしてみたいと思いますが、最初にちょっとメイン画面あたりをいじってみますけれども、燃費はですね、このように表示されますね。そして走行モードはですね、こちらですね、コンフォート、エコ、スポーツのインディビジュアルということで、いろいろ選べるようになっていますね。今やですね、これはドイツ車、高級車であれば普通についている機能なので珍しくはありませんけれども、当然メルセデスもできるということですね。そしてですね、やはりインテリアのデザインと高級感はさすがメルセデスだなと思います。それでは早速スタートしていきたいと思いますが、今ですね、普通の一般道を流しながら乗っていますが、乗り心地がいいですね。さすがメルセデス・ベンツというのが正しいかなと思いますけれども、私はこれまでですね、BMW とメルセデス、比較して乗ってみると、BMW でいけば X1 であったり X3、そして X5 と乗っていますけれども、このメルセデスと BMW の比較っていうのは皆さん気になるところあると思います。やはりですね、もう言われている通り乗り心地のメルセデス、そしてスポーティーな BMW っていうのはもろそれが当てはまってくるんじゃないかなと思いますね。ただ今回の試乗車は AMG ラインついていますので、足回りはメルセデスの中でも結構締まっている方だと思いますね。この余計な振動というのは一切なくて、非常に快適な空間が、フラットに走行するといったイメージが強いかなと思います。ゴツゴツ感というのはないんですけれども、ふわふわ感もないというところで、非常にですね、室内は一定に保たれているというところが言えるかなと思います。同じような高級志向の乗り味でいうと、国産車で言えばレクサスが出てくるかもしれないですけれども、レクサスよりはふわふわしてないですね。私の感覚ですけれども、特にレクサスの NX とかと比べると、やはりドイツ車らしいですね、剛性感の塊っていうのは GLB で感じられると思います。これはですね、もう長距離移動をファミリーで皆さんで移動するといった時にはもううってつけの車じゃないですかね。乗ろうと思えば7人も乗れますし、非常にですね、快適性が高いので、ファミリーカーで高級車、輸入車を乗りたいという方、そして最大7人まで乗る必要がある方というところで言うと、もう GLB 一択と言っていいぐらい狭まってくると思いますね。7人乗りの輸入車はあるんですけれども、 GLB のサイズ感より非常にそれ以外だと大きくなってしまうので、メルセデスでいうところの GLE クラス、そして GLS クラスとか BMW の X7 とか、もう全長5メーター、横幅2メーター超えみたいな、もう巨体になってしまうので、 GLB の全長がですね 4600 ミリレベル、そして全幅が1800ミリレベルで収まっている車っていうと、もうおそらくこれしかないんじゃないですかね。輸入車でいうと、日本車だとまだ広がってくるんですけれども、やはり選びたい、メルセデスを選びたいという方にとっては、もうこれ一択になってくるんじゃないかなと思えるパッケージングになっています。そして今乗っていますけれども、
おすすめ装備一つご紹介しておきたいと思いますが、シートベンチレーションですね。これちょっとすいません、オプションかどうかはディーラーに確認していただきたいんですけれども、この試乗車には普通についていました。 AMG ライン選択すると今はついてくるんですかね。ちょっと年代とか年式で変わってくると思いますが、エントリーグレードですよ。このメルセデスの全体ラインナップの中でも GLA とか GLB はエントリーグレードの方に位置するんですけれども、そのグレードだってもちゃんとシートベンチレーションが選べるというのは、ファミリーカーでみんなで移動するというところも含めてですけど、運転手の快適性も担保されてて非常に嬉しいですよね。昨今夏とか本当に暑いので、本革シートだけだとやはりですね、蒸れたり座った時に非常に熱くなったりするんですけれども、この GLB シートベンチレーションついていましたので、ここはめちゃくちゃ嬉しかったです。そしてですね、やっぱりついてると涼しいです。一度ですねベンチレーション付きの車を乗ってしまうと、次もですねシートヒーターつけてシートベンチレーションもつけたいなってなると思うんですよね。ただですね、ラインナップのオプションの中でベンチレーションが入っていないと選ぶことができないんですけれども、ちゃんとそこはメルセデスでらしくてですね、シートベンチレーションを選べるようになっています。ここら辺はさすがメルセデス、高級車の王者って言いますよね。1331cc の直列4気筒で出力がですね136馬力、トルクが200ニュートンメートルを発揮ということなんですけれども、モーターのアシスト付きでですね、非常に出発は滑らか、そしてスピードに乗ってくると低速トルクが太い分ですね、この最近のドイツ車らしいですね力強さは普通にありますね。なのでファミリーカーとして見た時にはもう必要十分じゃないかなと思います。当然ですね、上位グレードになればなるほどパワフルで気持ちいい走りをするのは、当然なんですけど、それに応じて価格も上がりますし、普段そこまで出さないでしょっていうところがありますので、この GLB のエントリーグレードも十分に GLB の中で選びたいモデルに一つなってるんじゃないかなと思います。当然ですね、もっと飛ばしたい人は飛ばしたいモデルを乗ればいいと思いますね。 AMG ラインではなくて AMG を選べばいいと思いますし、ファミリーカーでなければもうスポーツセダンとかスポーツクーペがありますので、この GLB の高級車の7人乗りのファミリーカーという位置づけでいうと、私としては十分じゃないかなっていう意味で今ご紹介しました。いやー、でも乗り心地やっぱいいですね。本当にこれまで結構スポーティーなモデルばっかり所有していましたので、このメルセデスの乗り心地っていうのはやはりさすが皆さん選ばれるんだなっていうのがよくわかります。私もですね、乗り心地いい車を買おうというなった時には、メルセデス検討するんだろうなっていうのが今回試乗して改めてうなずけましたね。そしてですね、車選びという点でいくとですね、乗り心地が良くて人を乗せたい、だけど輸入車でしっかりした走りが欲しいってなっていた時に、その2選択肢を選んでいくと、もう残るの GLB になってしまうと思いますね。5人乗りでいいっていうのであれば選択肢がかなりあるんですけれども、7人乗りにしたいと言った瞬間にですよ、その瞬間にもう GLB が先頭に来ると思います。そのぐらいのモデルになっていると思いますね。やはりですね、他の車が大きすぎるといったところと、GLB は過不足ないというよりもですね、むしろ十分ですね。もうデザインも内外装も、そして装備もですね、もう一級の装備が全部揃っているので、我慢して乗る車では全くないっていうのをちょっとぜひ強くお伝えしておきたいと思います。もちろんですね、この価格については GLB のエントリーグレード180で627万円からということで、乗り出し700万円超えると思います。ただですね、この価格帯でこの乗り味、そしてこの装備、そしてこの、人数乗れるというところでいうとなかなかないですよね。おそらくもっと乗れる車に乗るとですね、人数乗せたいと思うと1000万円超えてくると思うので、輸入車の中ではもう唯一無二というのはもうその通りですね。ちょっとここで踏んでみましょうかね。どんな感じの加速かっていうと、
全然やっぱり力ありますね。今そんな飛ばしてないですけど、普通にこう踏んでって加速していった時には全然進まないなみたいな、そんな感覚は一切なくて、踏んだら踏んだ分だけ進んでいくと思います。これは私の経験で言うと100キロ120キロぐらいまでは全く違和感なく運転できると思いますので、日常使いから高速での長距離移動、皆さんで旅行行くとかもうバッチリだと思いますね。私自身が GLB を買うか買わないかって言った時に、これ一車好き、そして一ユーザーとして正直に言うとですね、今は買わないです。ただですね、 SUV でそして7人乗せたいなという時にあったらですね、私は GLB 買うと思いますね。逆にですね、メルセデスさんにぜひお願いしたいのは、この GLB ラインナップに入れといてくださいってお願いしておきたいですね。だってこの GLB がもしラインナップから外されてなくなってしまったら、このミドルクラスのサイズ感で7人乗りの輸入車、高級車なくなっちゃうってことですからね。これは非常にですね、貴重なモデルだと思います。なのでパッケージングとか、ニーズ含めてもさすがメルセデスさん、よく市場を見ていて商品力のある車をラインナップに入れてるなって今回改めて思いましたね。皆さんのご意見もあればコメントで教えてください。よろしくお願いします。今回もご視聴いただきましてありがとうございました。よろしければチャンネル登録もお願いいたします。それでは皆さんも良いカーライフを。